この塗り壁の方も、はい、メンテナンスがですね、結構容易な、はい、形で、そうなんですか、復元できるものですから、この辺とは田上さん。そうですね、はい、当然こう住まわれるお宅ですので、はい、奥さんが壁に手をついて、こう手垢がついたりとか、はいはい、それからコンセントの周りにね、どうしても手垢がついたり、ちょっと調味料が飛んだりすることも、はい、当然長い年月の自由があるので、はい、そういった時にはですね、あくまでもこう上からちょっとスポンジとか、はい、雑巾みたいなもので水で拭いていただくと、はい、簡単な汚れは取れます。あ、そうなんですか。拭いちゃっていいんですか。はい。あ、そうなんですね。厚さは2ミリ程度しか塗ってないんですけれど、はい、まあ、表面についてる部分が、まあ、1枚層がこう削れるような形で、ね、取れますので、そこがまた、この材料の、いいところ で、ご家庭で私どもが伺わなくても、自分たちでメンテナンスができる。あ、じゃあ例えばお掃除の時はじゃあ1年間の汚れをじゃあちょっと取りましょうってなると、こう雑巾でくだらせてこうやっていくときれいにまた復元できるわけですね。そうですね、まあ、なかなか全体的っていうことは難しいと思うんですけど、部分的に汚れたところに関しては、はい、もうその時その時にね、ちょっと拭いていただければ、非常に、手入れのしやすい、はい、素材になってますので、塗り壁って拭いたりしちゃいけないものだと思ってたんで、はい、あ、それもできるわけですね。そうですね、数あるね、はい、いろんなものがあると思うんですけど、はいはい、そういう面では富、はい、山さんの方ではね、はい、そういうメンテナンス性のいいものということで、はい、探し求められて、はい、今のこの健康塗り壁を採用されているということです。はい、お客様にはどうですか、やはり好評ですか。そうですね、まあ、左官壁というかね、はい、漆喰とか、はい、珪藻土とかありますけど、まあ、それとあとこの今の健康塗り壁、はい、それとあとまあクロスという形にありますが、はい、お値段的にもですね、はい、クロスとその左官壁の間ぐらいという形ですので、はい、まあ、コストの面も見てもですね、はい、あと、まあ、先ほど言ったメンテナンスのことも含めて、はい、この健康塗り壁をね、はい、選ばれる方が、まあ、僕らもそういう形で採用させていただいているということですね。よくリフォームとかで壁を直す方もいらっしゃると思うんですけども、はい、何か上でしたら逆に言うとリフォームの時にはこう簡単にまとめ方だったりできるわけなんですか。うん、そうですね、色を変えたりとか、ちょっと気分転換したりとかって時にまたそういうこともできるわけなんでしょうか。そうです、要はクロスの、はい、壁だった時に、はい、そのクロスを1枚剥がして、はい、この健康塗り壁ができるというちょっとリフォームにもですね、はいはい、対応できているものですから。あ、そうですね、はい、リフォームの需要もすごい多いです。あ、富山建設さんもね、はい、まあ、新築だけじゃなくてリフォームとかもやってらっしゃるわけですか。そうですね、はい、リフォームはどんなリフォームが多いんですか。乳化再生する場合もありますし、乳化再生というのは築何百年ぐらいの家をもうほとんど柱と基礎と屋根の部分だけを残して、はい、大まかに変えるものもありますし、あ、まあ、ちょっとした手すりっていうのも何でも対応させていただいてます、建築に関係するものは、はい、うん、そうですね、はい、その民家再生するときに何百年も経った木を切ってみたら木の香りがしたっていうぐらい、ね、木はやっぱり生きてるもんですから、はい、その観点からやっぱり主人の方も天然乾燥というものにこだわって、はい、昔はお寺でも裏山の木を、まあ、普通の民家でも裏山の木を使ったっていうぐらいに生きてるもんですから、その土地で育ったものをということで使うのが一番適していると思います。まあ、今地産地消とかって言いますけど、まさにそういう感じだったんですよね。そうですね、あとなんか天然材、地元の例えば遠州のものを使うと女性票も出るっていう話をね、先ほどちょっと社長の方からお伺いしたんですけれども、はい、女性みんなどういう仕組みなんですか。浜松市でですね、はい、浜松市スマイル事業っていうですね、はい、助成金が、出る仕組みがありまして、はい、地元の、はい、天竜材をですね使用すると、はい、30万円の助成、30万円、はい、大きいですね、30万円大きいですね、確かに。あ、そんな制度があるんですね。そうですね、まあ、平米数の状況にもよりま
ますけど、一応、上限30万という形で、出ています。でこのお宅も、30万円の女性が取得しています。そうですね。じゃあ天然のものは自分の地元のものを使って、女性も得られるという、一石二鳥みたいな、そうですね、はい、なるほど、あと、このお家の方もそうなんですけれども、お客様の知れるきっかけといいますかね、どういうところで富山建設様にこう、作っていただこうかなという感じで興味を持って来られる方が多いんですか。今週末ね、先ほども言っていただいたと思うんですけど、28、25で関西見学会という形であるんですが、やっぱり主に私たち富山建設を建てていただいているお客様は関西見学会とかを見に来ていただいて、その一軒のね、家ばかりではなくて、何軒か見ていただいて、そして決めていただく、そしてあとその家を建っていただいたお客さんが紹介という形で、させていただいて、で家を建たせていただいてます。じゃあ住んだ方が気に入って、うちがこう作れたってもらったよって形もご紹介して、そうですね、紹介も家族にね、してもらっています。あとお時間のない方は、富山建設でインターネットの方で検索していただいたら、今までの施工例とかいろいろ載ってますので、うちのコンセプトも詳しく書いてありますので、そちらで見ていただければ。そうですね、なんか2件、もう1件ね、今日ご紹介いただくんですけれども、そちらのお客様は埼玉に住んでらっしゃって、インターネットで検索調べて問い合わせがあったって聞いたんですけれども、そうですね、ちょうどインターネットの方で、ホームページですね、ホームページを見ていただいて、問い合わせがありました、でそしてちょうど埼玉の方から、こちらの浜松の方へ、帰省という方ね、来た時にですね、私たちの現状を家を建てる時に、その見学会を来ていただいて、そして決めていただいて、そうなんですね、じゃあもう一軒のね、お家も後ほど見させていただければと思いますので、ありがとうございます。ありがとうございました。それでは2軒目のお宅をご紹介いただきたいと思います。こちらのお宅なんですけれども、埼玉の方から浜松に移り住んだという形のご夫婦の方だとお伺いしたんですけれども、そうですね、ご夫婦2人でこちらの家に住むということで、お子様がすごくいろいろ調べられて、そちらのご家庭に合った家作りをされてます、なるほど。で玄関を、入ってこうまず感じるのはですね、このエントランスの部分のすごく他のところとかなり違うっていうんですか、なんかこう工夫がされてると思うんですけれども、これはどういった形でこういう工夫をされていらっしゃるんでしょうか。そうですね、よくあるパターンですと、ここまでが板の間で、この下が土間という形なんですけれど、これも奥様のご希望で、こちらの方に、靴を履く椅子を設けられたいということで、このような形になっております。じゃあここに座ってやるんではなくって、ちょっと座ってこう靴がちゃんと履けますよっていうスペースなわけですね。そうですね、奥様の方から指定がありまして、そうですね、この高さでということを、ご希望があって、じゃあすごく工夫されてね、作ってらっしゃるんですね。はい、ありがとうございます。じゃあ中の方のご案内をお願いいたします。お願いいたします。それでは見せていただきたいと思います。わあ、この音すごいですね、すごく広々と撮っていて、このリビングも素晴らしいですね。そうですね、先ほどのお宅と一緒で、床材も天井材も木の木を使わせていただいてます。天井もこれは何を使ってらっしゃるんですか。こちらの方も、天井の方も杉になります。杉、さっきもね、暖かかったんですけれども、このお宅は床暖房が入ってらっしゃるんですか。そうですね、すごく暖かいですね。そんなに大きな面積入れてるわけではなしに、このこたつ周りと、あとキッチンのところと、そちらの、デスクのところと、あと寝室、そのところに限られた面積しか入れてないんですけれど、ここのお宅、家全体がすごく暖かいのは、そうですね、暖かいですね。そうですね、大工さんも冬の寒い時期に仕事してても、本当にこの現場に来たら T シャツでいられるよっていうぐらい、もうそれこそ本当に奥様が先ほども、
お伝えさせてもらったんですけど、はい、奥様がこだわって断熱材も、はい、決められて、その断熱の効果で、うん、とても暖かい家になってます。あ、そうなんですね。なんか家に帰ってきても、本当にこう暖房がしてあるかなってくらい暖かかったですもんね。そうですね。まだエアコンがついてないんですけれど。ついてないですね。はい。本当にエアコンないですついてないんですよ。限られた面積に床暖房が少し入ってるだけで、はいはい、これだけの暖かさを確保しております。すごいですね。これ木の効果が、ね、大きいんですね、断熱材と。あとこのこうデザインもですね、こう非常にこう柱とか梁とかこうむき出しになっていて、すごく木の形とかもそのまま生かしてこう、ね、デザインされてますけども、これもすごくおしゃれですね。そうですね。木造住宅ですと、はい、限られたスパンっていうか距離のところに柱とか梁を設けないと、はいはい、いけない、耐震的にいけないものですから、はい、それが逆にこういったいいデザインになってるっていう部分になります、はい、はい。この、ね、天井絵でこう吹き抜けてるんですが、すごく開放感がありますね。そうですね。そこら辺にそのお世話様がすごく賢かったなと思うのは、この部分に床から断熱を取ってるもんですから、はい、エアコンですと結構こういったロフトのお家ですと、はい、熱が上に上がっちゃうんですね。暖かい空気が上がっちゃうんですね、はい、冬ですと下が寒いっていうケースが多いんですけれど、うん、床暖房を設けてるものですから、うん、下から上に熱気がいく分だけ、はい、あまり寒さを感じないようになってます、うん。今ね、私がいるところはなんか床暖房がないところなんですけれども、それでもすごく暖かく感じるのはやっぱ部屋全体が温まってるから暖かいってことなんですね。そうですね、はい。でまた掘りごたつですか、これは。なんかこたつ、これもなんかあれですね、木で作られた形のやつで。そうですね。すみません、失礼します。本当に掘りごたつなんですね、はい、こんな感じになっています。でこちらの掘りごたつの大きさの奥さん、はい、ご夫婦のこだわりがありまして、はい、ご夫婦で新聞とか広げて見ても、はい、狭くないスペースでお願いしますということで、はいはい、お客様の方から指定された大きさで作らさせていただいてます。かなり大きいですね。そうですね、はい、135センチ幅があります、はい、正方形で、はいはい。まあ、普通ですと90センチとかね、110センチとかが多いんですけど、130センチもあると確かにお互いがこう新聞広げても、なんかここで作業してもね、いろんなことができそうですね。そうですね。こういった大きさが取れるというのはやっぱり、はい、注文で作られてるっていうことが、うんうん、あると思うんですけれど、まあ、でも変な話ですか、ここにずっといてもなんか飽きないお家ですね。で、あとその先ほど言った、はい、すごいいい断熱材が、はい、音まで外の音を入れないものですから、とても静かで、家の中にいても、はい、音がそんなに外の車の音とか、はい、声とかあまり入ってきません、はい。あ、そうなんですね。リビングから撮った窓も非常に大きくて気持ちいいですね。そうですね。あまり大きな窓ですと夏は日差しで暑いっていうのはあるんですけれど、はい、夜寝る時でも、はい、風が通るように、はい、ちょっとこのリモコンでやってみますね、はい。ああ、はい、はい。このスリットの入った、はい、シャッターが降りてきて、はいはい、で、まあ、これ途中で止めることもできるんですけれど、まあ、これがこのままで風を通して、はい、あと防犯的にも良くて、風だけ入れることができます。なるほど、なるほど。じゃあ夏例えば冷房入れなくても自然の風だけで寝たりとかもできるわけですね。そうですね。あ、いいですね。これずっと動かしていくとこれが全部閉まって、はい、あ、そうなんですね。普通のシャッターと同じ役目をします。夏の日差しが暑い時はこうすだれ側に下ろしても大丈夫なわけですか？そうですね。